デルシャノンは、アメリカの歌手、シンガー・ソングライター。デビューシングル、悲しき街角がビルボード1位を獲得するなど、自作の曲で1960年代前半に活躍。低迷期を抜けて1980年代に再評価の動きがあったものの、1990年に、うつ病のため両従自殺を遂げた。ミシガン州グランドラピッズに生まれ、 クーパースビルで育った。本名は、チャールズ・ウィードン・ウェスト・オーバー。ハンク・ウィリアムズ、ハンク・スノー、レフティ・フリッツェル・ラ・カントリー・ミュージックの影響を受ける。14歳の時にギターを手にしたのきっかけに、ミュージシャンになることを決意。高校時代にはバンドを結成、ナイトクラブにも出入りし、活動を開始する。17歳の時に、幼馴染と結婚する。 1954年、軍隊に入隊し、駐屯先のシュトゥットガルトで、クール、フレームズというバンドを結成する。1958年に除隊した後、バトルクリークで、カーペットのセールスマンをする傍ら、ダグ・ディモットがリーダーを務めるカントリーロックバンド、ミッドナイト・ランブラーズに加入し、ザ・ハイ、ロックラブの専属バンドとして活動する。ディモットが解雇された後、 新リーダーとなり、芸名を、チャーリー・ジョンソン、バンド名を、ビッグ・リトル・ショー・バンドに改める。1959年、元、ホワイトバックスのメンバーで、オルガニストのマックス・クルックが加入し、クルックの自作クラビオリン、ミュージトロンを活かした演奏を行う。クルックの友人で、アナーバーのラジオ DJ、オリー・マクラフリンが、デモテープを、デトロイトの音楽プロデューサー・ハリー・ボークと、 アービングミカニックに送った結果、1960年7月、クルックと共にビッグトップレコードと契約する。この時、芸名をデル・シャノンに改名する。芸名の由来は、キャデラックル・ビルと、プロレスラーを兼業していたハイ、ロクラブパフォーマーのリングネームだったマーク・シャノン。ハイ、ロクラブ時代のレパートリーだった、リトル・ランナーウェイを解体し、1961年2月に、 ソロデビュー曲、悲しき街角を発売、4週連続全米1位を記録する。ミシガン出身のボブ・シーガーを発掘し、ザ・ロンリー・ワンを提供する。その後もヒットを飛ばし、1963年にイギリスに上陸、ビートルズと面識を持ったのがきっかけでカバーした、From Me To You が、レノン・マッカートニー作品としては初めて全米トップ、1 0にランクインする。 自主レーベルバリーレコードを設立し、プリッティ・リトルス他一枚のシングルを発売。1964年、エイミーレコードと契約し、太陽を探せなどをヒットさせる。同年、ピーターゴードンに提供した、アイゴー・トピーセスが、全米9位を記録する。1966年、リバティレコードに移籍し、スナッフ・ギャレットや、 アンドリュー・オールダムをプロデューサーに迎えるなど新機軸を取るが、皮肉にもブリティッシュ・インベージョンにより、ソロ歌手としては長い低迷時代を迎える。1966年頃、カントリー歌手のジョニー・カーバーを発掘する。1969年頃、ロサンゼルスの男女混成バンド、スミスを発掘する。1970年、ブライアン・ハイランドのジプシー・ウーマンをプロデュースする。 以降は目立った成果がなく、徐々に精神的バランスを崩しアルコール依存症になる。1978年、トム・ペティのツアーにゲスト参加する。1981年、トム・ペティがプロデュースしたアルバム、ドロップ・ダウン・ゲット・目を発売する。フィル・フィリップスのカバー、シー・オブ・ラブがシングルカットされ、翌年全米33位を記録する。 1985年、離婚。来日し、フジテレビ、ミュージックフェアに出演する。テレビ朝日のオールディーズ番組にも出演したが、番組開始後に入った日本航空123便墜落事故特別臨時ニュースのため、出演シーンがカットされた。1987年、20代の女性と再婚。1989年頃、 シャノンのコンサートがきっかけでミュージシャンを目指したエロのジェフリンのプロデュースでアルバム制作を開始する。ペッティ、リンラが参加するトラベリングウィルベリーズに1988年12月に死去したロイ・オービッソンの後継として加入する予定だったが、1990年2月8日、うつ病のため自宅で両重自殺を遂げた。妻は処方された。 プロザックの副作用によるものだと製薬会社のイーライ・リリーを訴えた。1991年10月1日、リンとトム・ペティザ・ハート・ブレイカーズのギタリストマイク・キャンベルの作業で遺作アルバム、ロック・オンがリリースされる。内の放題は1967年にアメリカで初めて発売されたグレイテストヒット版 LP の日本版で改めて付けられたもの。 日本ではデビュー曲、ラナウェイが悲しき街角の放題で大ヒットしたことから、現代や死の内容の遺憾を問わず、その後リリースされた曲名に街角が付けられることが多く、キャッチフレーズも街角男と名付けられた。ありがとうございます。